山田さんは文学部英文学科の4年生です。生にとっては就職を控えていつもより厳しい夏休みとなりました。会社訪問に向かう山田さん。就職最前線、これからが本番です。大阪市内にある天禄学舎には法、文、経済、商、社会の語学部があり、ここでは夜間大学として発足した関西大学の伝統が受け継がれ、学問と勤労の両立を目指す第2部の学生が学んでいます。715条を読みますと、ある事業のために他人を使用する者は使用者がその事業の執行につき第三者に加えたる損害を賠償する責任人数と。ここではですね、要するに事業の執行につき第三者に損害を加えたものはということだけになってますけども、この100年来同じ解釈が取られていてですね、ここは現場の労働者が709条の要件を満たす、要するに民法には書いてません、違法とも過失も書いてないわけですね。ですけども解釈の上では他人を使用する。国際学術交流の一環としてベルリン経済大学のザクセ教授を招いて学術講演が行われました。I would like to illustrate some problems of coast development in connection with the introduction of industrial robots。ヤマト、マホロバの里、飛鳥、石舞台、飛鳥寺、高松塚など古代のロマンや歴史の宝庫、恵まれた自然環境の中に関西大学飛鳥文化研究所上田記念館があります。対策の取り組み方、まずこれは、まず最初に基本戦略、その次にそれぞれ個別戦略的ということで分かりました。小川君の報告を中心にしてみんなで、考えてみたいと思うんですが、フラットなっていうのはどういう状態なのか詳しく説明してもらいたいです。ここでは先生と学生が寝食を共にし、教育と研究の実を上げる場として
また飛鳥の史跡発掘や探訪の拠点として広く利用されています。よいしょよいしょ、創立100周年を記念して第2部の学園祭が万博お祭り広場で催されました。同じ頃、千里山学舎も学園祭の人出でにぎわいます。留学生も模擬展を出し、学園祭に参加しています。秋も深まり、クラブ活動も高輪になります。夏山でにぎわった関西大学黒菱山の家では、北アルプスの八方尾根、新設を蹴ってスキー教室が開かれ、ここでも楽しい先生と学生たちの姿が見られます。古墳を発掘してますと、馬具っていうのは出てくるわけですね。馬の道具っていうものが、この文学部の考古学教室が、その馬具の口の部分につくものなんです。小学部の学外ゼミです。アメリカで所得の水準が上がったということもあって、いろいろな車をこの求めるという動きが出てきたわけであります。カテラリ級は大修理が行われて、それで諸君の先輩もですね、それの調査に参加をしたわけです。でその時に桂離宮での建築実習です。感じのする建物であったということがはっきりした。でそれで、今回はお茶室の修理が始まって、その一つがこの月波楼というわけです。で、その壁の調査をですね、まあ、諸君のうちの何人かがですね、この夏休みにやってくれたわけですね。でそれでまた新しいことが分かってきました。でところで、壁はですね、下地塗り壁の層。大学院には法学、文学、経済学、商学、社会学、工学の6研究科があります。東西学術研究所、経済政治研究所、工業技術研究所、法学研究所があり、それぞれセミナーの開催や学術刊行物の出版などの活動を展開しています。
学年末試験の時期となりました。図書館でも勉強する学生が増えています。1年間やってきた成果が問われる期末試験、締めくくりの勉強だ。Person, or is he rather a failure, a sad person? I think he's a sad person because he lost his love in his childhood and he continues to feel guilty of what he has done. So, Ms. Yasukawa.We've read your own book and we find that you've worked very, very hard and we're very impressed with the results of your thesis. I'm impressed particularly with 5 pages of footnotes. But I have a little question concerning your use of Petrarch. Could you tell me, do you rely on the original Petrarch? 面接を控え、緊張する山田さん。卒業証書授与。文学部卒業生545名以上総代沢井光一、文学部卒業生起立。卒業証書沢井光一、本学文学部長の認定により卒業証書を授与し、文学士と称することを認める。関西大学長大西昭雄。正面から自分の運命に立ち向かうことであります。逃げてはいけません。おそらく皆さんは幾度かの挫折を味わわれると思います。幾たりかの挫折を踏み台にして真正面から取り組み、実社会に立ち向かってもらいたい。学長の言葉を胸に秘めて学生たちは巣立っていきます。この1年、僕の心に残るものはやはり100周年を迎えた関西大学に入学できた喜びと光栄であり、それは僕の青春を通して忘れることのできない感動の日となり燃え続けるでしょう。学生たちの掲げるこの灯火には、明治19年創立以来の精神と長く重い歴史の声が込められ、さらに次なる世代に向かって赤々と燃え立ち、若者たちの顔に映え渡る。Thank you.
阪に生まれ、大阪に育ち、大阪と共に生き抜いて100周年を迎えた関西大学。創立以来連綿と生き続ける正義と自由、学の実現、真理の投球、人の神話の気風学風をこよなく愛する学生たち。激しく揺れ動く内外の情勢を踏まえ、学際化、国際化への対応、情報化社会への対応へと新世紀に向けて勇飛する関西大学は、さらに開かれた大学として創造への道をただ一筋に歩むことでしょう。